こんにちは、アキです。今回はこの写真の紹介をさせてください。この写真は何を撮ったかというと、近所の公園で咲いていたアジサイです。公園なんですけれども、木々がかなり生い茂った森のようになっている場所なんです。森のようになっているってことは、なかなか日の光が下まで届かないです。かなり明るい写真に見えますけれども、実際に目で見た時は薄暗い感じでした。それを撮るために持っていったレンズはカールツアイスゾーナーの 50mmF1.5 です。 F1.5 っていう大口径ですから、暗い場所でもちょっと明るめに撮ることができて、なかなか重宝するんです。今回写真的には何を狙ったかというと、もう見え見えですよね。背景の玉ぼけです。この玉ぼけは何かというと、先ほど言った頭上に生い茂っている木々の間から差し込む光です。この光を玉ぼけにしてやるぞっていう動機から撮影を始めました。ただ今回使っているレンズ F1.5 という大口径ではありますけれども、そんなに寄れないレンズです。標準のままだったら1メートルまで、私はヘリコイド付きのアダプターつけてますけれども、それでも何十センチまでです。アジサイの花の大きさ見ていただければ、そんなにドアップじゃないっていうの分かっていただけるかなと思います。でもアジサイの花と背景の間の距離、これがかなり大きいので、ボケとしてはかなり大きなボケになっています。で、綺麗にまん丸くボケていますよね。こういう玉ボケの様子なんかをその場で確認しながら構図を突き目たりできるのは、やっぱりミラーレスというかライブビューの恩恵の一つですよね。さあ、撮りたいものも構図も決まった、あとは色です。今回はフィルムシュミュレーションベルビアを使っています。キラキラでふんわりした感じのお花の写真ってなると、アスティアなんじゃないっていうイメージはあるんですが、まあ、今回ね、確かに私もアスティアもいいかなと思っていたんですけれども、何なんだろうな、光の感じなのかわからないのですが、アスティアだと若干くすんだような感じになっていました。ベルビアは色が鮮やかでかなり濃く出るんですけれども、今回見ていただけると黄緑は結構爽やかめな色に出てますよね。なので今回はベルビアでちょっと爽やかな黄緑とキラキラな感じを写してあげようと思ってベルビアを選択しました。濃厚で色が濃くてビビッドで彩度も高くてみたいなイメージのベルビアですけれども、光の具合で結構変わってくるのが面白いところです。ちなみに一つ注意点があるとすれば、この写真を撮るとき私の姿勢はとても不審者だったと思います。さあ、今回はキラキラな感じのアジサイのお写真でした。私のところは猛暑のせいでだいぶアジサイも枯れてきたのですが、これから撮るぞっていう方、ぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。それではまた別な動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。